コスモスでございましたか。綺麗に咲いてますけど。今日はカメラマンの方いないね。これなんか貴重な鳥がおるっていつもすごい人がおるんやけどね。何回か会ってんねんけど、ここで誰もいないね。今日はね、朝ここやここはコロリ流だから、なんかそんな鳥がおるってね言うてはんねんけど、この池に鳥が来るらしいけどね、ちょっとわからんな。じゃあ今日は朝日を浴びた流山古墳を見てみましょうか。あら、入られへんのかこれ。あれ、以前この辺から言うちゃったんだけどね。これはどうなんだろう、あかんのかね、ここ。ここから入れそうやけど、入ったらあかんのこれ。じゃあしゃあないな、向こうから回ろうか。あら、噴気が見えないね。ちょっとね、左の方に寄ってみて撮ってみようか。朝日を浴びた。おお、見てみよう。105メーターぐらいしかないんだけどね。この前夕方ね、もう暗くなってきたんでね、この辺はもう暗かったな、回った時。北側だけはね、あの一吹きしてあるんだけどね、こんな感じね。全体見えたね。全体見渡さへん。あ、微妙やな、この建物が。こうや。ここで見えるかね。ここは精一杯やかい、ギリギリ。はい。こんな感じでね。これが公園部で、ずーっとこっちがね、古墳の方で。こうやって見るとものすごく大きいね。ご静か古墳にも行ってきそうで見た感じがね。ご静か古墳のところで上上がった、上がったな。あれも大きかったね。200メートルだったんちゃうかね。まだまだ公園まで行かんでもね、この流山古墳を見ていただいて、まあ、大阪にもね、四温寺山古墳がありますからね。あそこは四温寺古墳やったら、四温寺山やったら。こんな感じでね。あんま時間ないけど、上上がってみたいやけどね。朝11度ぐらいしなかったんやけどね、こう着いた時はもうだいぶ上がってる温度ね。15度ぐらいあるかもしれんな、これ。モニュメント見てみましょうか。モニュメント、これはモニュメントでございます。乙女塚古墳、今あんな形じゃないですけどね。で、これは杉山古墳。まあ木がね、いっぱい入ってるんでね、木がいっぱいなんで、今こんなことじゃないんですけどね。この流山古墳どれだ？これか。これがね、流山古墳でございます。反対だけね、東側だけ、北側だけやったかな。はい。北側だけはね、この小さい古墳がこう何個かあるよ、この辺にもね。2号本とか1号本とか書いてあるけどね。下だけはこんな感じでね、やってあるんだけどね。
行ってみましょうか。電池がありませんか。流れはここにある。はい、上上がってきましたけどね、朝日を浴びて綺麗になってますね。これは高円墳の方からね、ずっとねこちらの方が高墳の方です。ここに看板があるんですね。よいしょ。今日真ん中から上がってみましょうか。真ん中から上がります。真ん中からこれちょうど真ん中からね。どうだろうね、電池がないから取れとるかね。噴水が流れているのにね、これ噴水でございます。これは電池にバスが出てくることがあかんのかね、取れとらんかね、取れといてほしいんやけどね、せっかく来たから。ずーっと来たらね、奈良方面さっぱり見えないね。こっちも全然見えない、大阪方面も見えないし、せっかくやけど全然行きませんでしたね。カラスが赤いてますけどね。